森信子と森信子と708年は中国東大の詩人。字は必ず漢。上州上陽県の人。本願は慶長軍と両県。精神の森よのこの途端位の末裔にあたる。曾祖父は都宿。祖父は森魚石。父は都井平、重慶はと治む菅。子は森暇、ま、森並、森仙と昇る。孫は都洞。 670年紳士となり、出場健常となった。自らの才能を頼むところすこぶる強く、大胆な方言をしては、周囲から憎悪されていた。また、森信子とは、立場が上の人間に対する態度は弱く、不足点に召し出された時には、必要以上にこびへつらって感謝するという、ありさまであった。しかし、死を絶賛されたり、理教、 サイトール、イケレアジドーラと共に、文章4、友と呼ばれるなど、その才能は認められていた。705年頃、不足点の長身の長役氏らと親しくしていたために、左遷され、ミネ州に流された。その後、都に戻って国古官監母坊、修文漢字科学士になり、病死した。死に際しても見舞いに来た友人の僧のトイラに、私の才能が、今まで、 君たちを抑え込んできたが、これから私が死ぬからには、さぞ喜ばしかろうなどと言い放ったという。死は心取り死を得意とする。森信こと衆が秋雨に返纂された。ありがとうございます。